はい。じゃあ、分解します。これ取ります。15。これは何かな？この手ございました。独身の時にね、使ってたやつで、ずっとタンスの肥やしになっていたものです。何がどうなってんのかとにかく外していきます。ど素人なんでね、何がどうなってんのかよくわかりませんけど、明日資源ゴミの日なので、これかな。なるほど。こうなってます。で、どうあれって。ちょっとめんどいので、ハサミで切っちゃいます。100均のハサミです。なるほどね。掃除機の工具みたいなね。こんな機能ついてたんだっていう感じすらします。後で時間があったらこれも分解してみましょう。それからこれね、奥まって入ってます。ちなみにこれ、映ってんのかな？2003年製。メーカーは、とにかく象印です。一人暮らし始めるときにね、買ったのかな。もうだいぶ前です。じゃあ、こちら、外していきたいと思います。なんせ不器用なんでね、ちょっと苦手なんですけどね。だいぶタンスの肥やしになってたものなんで、タンスというか物置かな。はい、取りました。よっと。取ります。何がどうなっているのかなと。そんなの気になる人いるのかどうかわかりませんけどね。意外とね、10年ぐらいほったらかしてたかな。それでも結婚したときに、そうか、少しね、使えたんです。別に壊れてたわけじゃないんで、欲しい人いれば譲ってもよかったんですけど、人が使った炊飯器、リサイクルショップ行ってもね、せいぜい値段がつくようなつかないような数百円なんでね。数百円にもなんのかな ?10 円かわかりませんけど、値はつかないのは明らかなので、せっかくなので YouTube のコンテンツに、コンテンツというか思い出としてね、自分の使ってきたものの思い出として、物にもね、多少魂は宿ると思いますので、お礼を込めて、また、ここが外れましたね。外れました。パカ。ここは外れました。
突然なんか汚いものが出てくる可能性もあるのでね、これちゃんと分別して捨てますよ。なんでしょうこれ。なんか金属の丸いのがあります。とりあえず取れるものを取ってみましょう。これはなんか蒸気受けですね。梅雨受けのプラゴミかな。皆さん、やるときは自己責任でね、やってくださいね。とりあえずネジ取れましたので、開いた。こんな風になってますね。詳しいことはよくわかりませんが、なんか、知ってる人は知ってそうですね。まあ、こんなになってます。で、一応外せるものを外してみましょうか。なんで、ブチブチハサミで切ってもいいような気もするんですが、一応、私使ってきたものなんでね、ありがとうの気持ちを込めて、しつこいですが、リスとかなんか使えるのかなリユースですかこれもね。これぐらいだったら多分危険物、燃やせないゴミとかでもね、持ってってくれるんだと思うんですけど、まあ、なんでしょうか。よっと。それじゃあね、なんか面白くないっていうか、なんかね、気が止めるので。なるほど。なんかね、結束バンドみたいので、こちらは、ですかね、止まってます。これをもうハサミで、切っちゃいます。どうせいらないのでね。はい。細かいのも後で、まとめて捨てるとして、ここもね、なんかあれですね、テープでくっついてます。知ってるのはこれね、白いの。意外とこういうの、開けてみるとすんごいしょぼかったりするけど、まあまあ、コード切れちゃったけど、まあ、切れたのかな切ったのか、まあちょっとよくわかりませんけど、切れたっぽいな。まあいいでしょう。完全分解というかね、捨てるための分解ですからね。これがなんか取れる。なるほどね。ちょっとこれを、さっきの表のこっち側の部分、ここに引っかかってるんですね。そしたら、次はこの、とりあえずネジがあるところ、このお釜がネジで止まってますので、これを外しちゃいましょう。なんか基板も一緒に取り出せそうですね。一応、こんな不器用な私ではありますが、電気工事の、第2種電気工事士の資格は持ってます。ただ、ペーパーライセンスで、工事の経験など一切ございません。自宅のコンセント工事すら、やってませんし、持ちは持ち屋でね、やっぱりプロに任せるのが良いんじゃないかなと思います。特に電気はね、電気に限らずですけど、電気は特に火災の原因になったりね、感電したり、いい加減な工事すると危ない。ということはよくわかりましたのでね、資格のお勉強の時にね。これ磁石ですね、これ。金属だ。はい、こんな感じ。こんなんなってるんですね、これね。なんか、この辺になんていうか、
最近のオカマはどうなんでしょうね。最近の炊飯器はもうちょっと立派そうですけどね。なんかこう、接着剤でくっつけたような、ペトペトしてます。まあちょっと剥がしていきましょう。こんな感じで剥がしていきます。剥がすとコードを外してますね。はい、コードが外れました。1本。もう1本くっついてますけど、その前にこの変な銀の紙みたいなのを外していきましょうか。これ汚いな。汚いっていうか接着剤ね。汚れじゃないです、これ。接着剤です。いいや。よっ。これは、こんなんなってんだね。ここで熱を、なんかわかんないけど、いろいろ、あんのかな適当すぎますけど、なんかここで熱を伝えるんですかね。下だけじゃなんかね、単にコード繋いでるだけとは思うので、まあいろいろ詳しい方はね、いろいろご存知だと思うんで、あいつ何言ってんだっていう、これはゴムですね。これはゴムなんで、このまま引っぺがせるかな。ちょっと面倒そうなんで、切っちゃいます。反対側からも切っちゃおうかな。そうかな。全然関係ないですけど、100均のね、ハサミが意外と役に立ってますね。このなんか糊がつかないハサミとかって言うんですけど、普段はジムで使ってますけどね。なんだこれ。はい。よっと。なんかこれね、ゴムがついている。だいぶ分かれてきましたよ。もう少しです。これちょっと面倒だから切っちゃいましょう。バチンと。さて、これは、どうやったら外れるのかな。ここになんかありますね。これを外しましょう。よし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 。時々映像を見て何が映ってんのか見てみないと、何も撮ってなかったらね、ちょっと恥ずかしいので、もちろん全ノーカットです。というか、そんな編集技術は私にはありませんのでね。なんかこれで撮れそうですね。ガタッと言いましたよ。はい。取れました。さあ、どうなのかなよ、取れました。きっとこういうのをね、作ってる会社さんがあるのかな。見えるかどうかわかりませんけど、かわい L1205 って書いてあります。こういうのを見るとなんかあれですね。いろんな人がこの機械を作るので。まあ日本の方なのかどうか。かわいいだからなんとなく日本っぽい感じがしますけど、いろいろこういう部品をね、作ってらっしゃる方もいらっしゃるのかなって、そういう方の協力あってこそ、ね、美味しいご飯が炊ける機会ができると。いうわけなんでしょうね。あとは問題はここだな。ちょっとここ後回しにしましょう。で、こちら、基板です。基板は、ネジで止まっている様子はないので、そんなことないか。無理やり壊すという手もありますが、そ
それだけちょっと芸がないので、まずこの紐を引っ張り出して、いきましょう。よっ。よっと。こういうのやるとね、なんか、物がどういう風にできてるのかっていうのが、よくわかりますよね。ここで、どうなってるのかな。力技でこのハンドルを、脇って言っちゃうか。危険なぁ。ここのボタンとね、ボタンと、もうちょっとバキッといったな。バキッといった。これで、よっ。ちょっと、よし、開けて。本当はもうちょっとね、厚い手袋やってくださいね。ちょっと厚い手袋でやろうと思ったんだけど、とりあえず、中厚のゴム手でやってます。痛いのでね。はい、出ました。基板でございます。特に言うことはありませんけど、TDK とかね、なんかスピーカーかな。リロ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 とかってなってました。確か。こんな感じです。どうなんでしょうか。ちょっとわかりませんけども。とりあえず、コード類はコード類でね、なんとなく出したいので、ブチブチと切れる範囲で切っていきます。ポチンと。はい、コード類が出てきました。はい、はい、基板と。で、残りはこの辺はプラスチックなんでね、もうこのままポイしちゃってもいいかなという気はします。取れるんだろうけど、取ってみますか。よいしょ。マイナスドライバーとかできますか？よいしょ。映ってんのかこれ。これなんだ。ここにあれか。ここにありましたね。一つきっかけはね。これを、よいしょ。よいしょ。よいしょ。このハンドルをまず取っちゃいましょう。よし。よいしょ。見えてるかな？ここね。ハンドルがあるので、よし。これを回せば、おそらく、で最後のこのところでね、工夫しますよね。よっ。もうこの
この動画のハイライトは終わってるような気がしますが、これか。入れるときどうやって入れたんだろうな。なんかちょっと見えたな。これを外して、先にこれを取らないとダメっぽいな。取った。またちょっと出てきました。ちょっと一山越えましたかね。なんでしょう、これまた。なんか熱に、あれかな負けないようにするのかな。なんだろう。変なのも取ります。今日はちょっとこの後予定があるのにこんなこと始めちゃって、何をやってんのかって感じですけど、よいしょと。これね、結構、アルミホイルみたいに見えるけど、結構やばいやつ。痛い。軍手をおすすめします。やるするかどうかはね、わかりませんけど、何かな。めんどくさいだけでね、ないですけど、逆に、こう、物を捨てるときにね、中身を全部見てから捨ててあげるっていうのもね、これもなんかこう一つのものへの敬意かなーっていう気もしないでもないですね。これははい、分解できましたね。もうこれ分解する要素ないです、ここはね。はい。で、残すところ、こっちはもう何も分解がないので、これで終わりと。これはこうと。で、ここには、ピンみたいなので止まってますね。このピンを抜けば、これはネジじゃないです。単にピンで引っ掛けてあるだけ。で、ペンチかなんかで取ってください。安全を考えればね。見えるかな。で、ちょっと見えてるのかどうかわかりませんけど。ネジが切れてないやつです。ただのピンです。ツルツルの。釘みたいに捨てるのかなと思います。これはもうこれ以上はくっついてますのでね。あえてやるならこれかな。これはなんかシールかな。シールですかね。シール。いいっすね。これぐらいで。これか。最後の難関は結局どうするのかというと、これで抜けるのかな。この位置だと、抜けると。どういうふうに、この位置が、ちょっと引っかかりがね、抜けてないですね。今、引っかかりを壊しましたので、抜けるはずですが、最後の一踏ん張りが。抜けたかな。抜けないか。最後の一踏ん張りが抜けてくれません。
せーの。よいしょ。うんこれがもう引っかかってるかな不器用なんでね、そもそもが、それがまたこういうのに挑戦するっていうのが、そもそもの間違いなのかもしれませんけど、ここは強引に最後の。よし。逆にこうやって取るのかな違うわ。反対側が取れた割に、こちら側はしぶとい。よし、取れました。はい、バラバラになりました。はい。これでね、炊飯器だいぶバラバラになってきました。もう少しです。ここにね、金属ありますので、これも取っておきましょう。蓋のね、ここにくっついてたやつです。こう、逆か。そうだね。こうなってたやつですね。違うもうだんだんわけわかんなくなってきますね。こうやってると。こうだよね。はい。よし、そして、あとは、ちょっとこれはもうプラスチックなのでね、こっちやります。であと、これ残ってましたね。ここはどうなってんのかというと、おそらく、今度ここに、よっと、よいしょ。重さがね、かかるとどうにかなる仕組みになってたんでしょう。これも、バネがついてますね。よく見ると。取れればバネが見えるのかなここに行きますかそれもいいか。これをまずこうします。引っかかりがね、なくなれば、取れるかなと思います。こっちも、壊します。壊しちゃいます。壁をね、分解するのはちょっと危険が伴いますね。今、完全に放電してからってやってくださいね。よし。できましたね。はい。こんな具合にバネが出ます。で、すっからかんになってますね。すっからかんになってます。はい。で、抜けたのがこれ。これはなんかもうくっついちゃってるんで、このまま危険物かな。燃えないゴミで処理します。あとはもうほぼほぼ全部分解しました。あとこれかな残ってるのは。これ。炊飯器の底についていたコードリールですね。よいしょと。掃除機のリールなんかもこんな作りになってんですかね。ちゃんとなんか型番が書いてあって、分解しないでくださいって書いてありますね。やっぱ危険です。
真似しないでくださいね。特にね、電気とかの知識を持ってないと思いの基盤とか危ないですからね。で、こういきなりバネが飛んできたりね、非常に危ないです。真似はしないでください。で、こう開けると、綺麗にね、コードが巻いてあります。で、これをちょっと、こういう具合になるのでね、分解しないでくださいって書いてあるんだと思います。でこれが、まあこれね、子供さん好きそうですけど、ゼンマイみたいになってるのでね、とっても危ないよっていう、まあそういう意味合いだと思います。はい。これはもうプラスチックですね。で、ここに何かありますが、これはもうやめときましょう。これ金属なのでね。金属ですね。金属なので、金属は金属と。まあ、金属というかもう危険物ですね。コードか。これはコードはどこかで切っちゃいましょうかね。これ剥がせればあれか。剥がせましたね。こういう、これなんかもね、もしかしたらなんか金属として、コードなんかね、どうせなんか持ち帰って、なんか高く売れるとかって聞いたことがあるんでね。もちろん売りませんけどね。ゴミに出すだけなんですけど、これもどうやら金属のようなので、剥がします。ね。金属です。プラスチック。まあですね、いろいろ分解していくと、まあこういったプラスチックから、ハサミ捨てちゃいそうになりました。これもプラスチック。こういう基板ね、もうこの辺は、下手に触らず、このまま燃えない分ですかね。自治体によってはなんかいろいろルールありますのでね、それに従って捨てていくことになります。燃やさないゴミですかね。これはわからない。これはなんだかわかんないので、まあアルミホイルみたいなもの、金属なのかな？違うね。アルミホイルみたいなものなので、燃やすゴミかな。ちょっとわかりません。後で調べてみます。これはコードの捨て方がね、自治体に定められてると思います。これも金属です。これは、プラスチック、まあ、ほとんどプラスチックでできてますね。当たり前ですけど。なんか使えそうですけど、まあ、大抵使えませんので捨てます。これもね、ピン捨てます。まあ、ネジの類は、なんかで使えるかなーって思っても意外と使い道がないんです。こういうのね。今回は処分しようと思います。これ、梅雨受けはプラスチックでした。これは後で調べて、これね、ここは金属なので、まあね、粗大ゴミをね、これは粗大ゴミじゃないですけど、これはゴムなんですね。分解して捨てるっていう方もね、多いと思うんですけどね。あまりでかいものはね、もう分解してる間に時間がもったいないので、30分ぐらいで分解できるようなものだったらね、これ別に粗大じゃなかったですけど、分解してもいいのかなと。ただし、電気の知識とかね、一応持ってる方だけ、基本的にはやらない。怪我しますんでね。手とかも怪我しちゃいます。間違うとね。
はい。じゃあ、今日の動画はこれでおしまいになります。今回の部品の中で一番重たかったのはこれです。どこで作ってるのでしょうか。かわいいって書いてあります。かわいい。L12-05。なかなか重厚な部品です。これがこの炊飯器のほとんどの重さだったんじゃないかなと思います。じゃあ、また次の動画でお会いしましょう。バッチン。